ようこそお話の世界へ。こんにちは。あなたに寄り添う朗読家、伊藤正勝、正勝さんです。今回は子供の頃に祖父に聞かされた怪談話をご紹介しましょう。兵隊だった祖父が演習に赴いた時、本来なら野営するはずなのに、その日はなぜか近隣の村に分散して宿を借りることになりました。祖父にあてがわれたのは老夫婦二人暮らしの家でした。とても親切にしてくれたそうです。食事もいただき、2階の部屋に床も用意してくれました。きつい演習の疲れから祖父はすぐ眠りに落ちたそうです。ところが夜中にふと目が覚めました。何やら気配を感じて足元を見ると、白い着物を着た子供が立っています。なんだ、子供か。いや、この家に子供はいなかったと思った時、トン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 、降りていく足音が聞こえました。怪談話でした。ではまた次回お会いしましょう。